中地の大草原チャンネルへようこそ。先日、手長エビ釣りの方に行ってきましたので、その時の仕掛けプラス、釣りの様子をお届けしたいと思います。それではどうぞ。はい、まずはですね、竿の方なんですが、一応テノベーザーを使っていまして、糸が来ないと、よいしょ、これですね、ユルリの毒尺というテノベーザーを、小物釣り用のテノベーザーと、近くの、釣り具屋で買いましたテナガエビ150という竿を使っております。でですね、見ての通り、普通にテノベーザーに糸をつけまして、浮きと重りサルカンをつけて針をつけてあるだけの簡単な仕掛けになります。テナガエビ用ですね。こんなちっちゃいんですよ。合わないか。よいしょ。はい、このような小さい針で釣っております。簡単にこんなもんですね。それでは実況編の方どうぞ。いやー、なんか持ってったのに今なかなか釣れないね。なんか持ってってるかな。お、なんか持ってってるかな。せーの、よっ。あ
釣れない。よし。さて、どうでしょうか。お、まだありますね。よし。あ、ちっこいの釣れた。よいしょ。またちっちゃいハゼゲットです。んえへへへへ。よし。あらら。お、引っ張られてるかな。もしもーし。エビちゃんゲットで、落ちた、落ちた、落ちた。取れる？取れるよ。出てる。うん。あれを開け、いいよ。よっ。送った。よいしょ。よいしょ。エビちゃんゲットでーす。やったー。やっと1匹目が釣れました。なかなか難しい。さて2匹目なるのでしょうか。
お、来てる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 。来てます来てます。もうちょっと待ってみて。せーの。よっ。あー、ダメでした。よいしょ。どうかな、釣れるかな。え、もっとちっちゃい。だんだんちっちゃくなるね。よいしょ。ちっちゃいやつゲットです。ハゼかなこれは。よいしょ。お、これはいるかな。おおお。あららららら。お魚ちゃんでした。おお。2匹目ゲットですって長エビ。さあ2匹目が釣れましたね。3匹目狙っていきたいと思います。釣れるかな。ご視聴いただきありがとうございました。本日の手長エビ釣りいかがだったでしょうか。全然釣れなかったんですが、とりあえず2匹釣れました。よかったです。まあハイシーズンになればもっといっぱい釣れると思いますが、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。それでは皆様また見てね。バイバーイ。